マイクチェック、マイクチェック。ワン、ツー、ワン、ツー。マイクチェック OK ですか？マイクチェック、マイクチェック。OK ですか？聞こえますか？はい。皆さんこんばんは。踊る夏子です。一人でいる夜にトークアットナイト。毎週日曜日の夜11時に私は YouTube に向かって一人でおしゃべりをするというのを4月の終わりから始めました。タップダンサー振付家の踊る夏子です。はい、それではね、ちょっと一瞬踊りたいと思います。はい、ですね、この番組はなぜ始めたかと言いますと、コロナで今夜飲みに行って皆さんとお話ししたりすることもできないし、なかなかこう友達同士ね、ご飯食べながら夜ゆっくり過ごすようなこともできなくて、日本では8時ぐらいにはもうお店が全部閉まってしまいますので、家に帰って一人でいるしかないっていうそういう人がたくさんいるだろうなと思ってるんですけれども、それで YouTube に向かって私はおしゃべりを始めたわけですね。本当だったらみんなのお話を聞くっていうこともできるんですけど、まあみんなに話を聞いてもらうっていうことになってます。はい、ちょっとね、ずっと見てくださってる方もいるので、毎週毎週私は近況を話してるんですけれども、ですね、6月14日から、バンカートステーションというところに入居、滞在型のこう創作活動に入ってまして、アーティスト・イン・レジデンスっていうんですけれども、泊まれるわけではないので夜は帰ってくるのですが、朝10時半から夜10時半までそのスタジオは使えるようになっているので、今は毎日そちらで、創作活動をしています。で、そこで何をしているかと言いますとね、やっと発表ができる段階になりましたよ。今日はね、いきなり発表から参ります。新しいユニット、タップダンサーと、ディレクター、映像ディレクターの2人で、始めた、怪盗太陽というユニットが、作品を今、3作品もうリリースしています。ということで、それをね、ちょっとお知らせしたいのですが、Let me know about new project by tap dancer and video director. We have just released 3 works. どこで見れるかというと、ここで見ることができます。じゃん。ぜひね、これを、ピッとやってみてください。そして面白かったらチャンネル登録をしてください。はい、Good evening! いつもありがとう。Thank you for watching. This is my new project by tap dancer and video director. If you like it, please subscribe this channel too. Please. はい。もしね、ここからご覧になって面白いなと思ったら、ぜひチャンネル登録してください。私、そのレジデンスしてる間に、ずっと作品を作り続けておりまして、こちらのチャンネルで作品がどんどん上がっていくという感じになっております。お楽しみにどうぞ。ということでね、いきなり宣伝から始まりましたけれども、みんな見てくれたかな？で、どういう作品が上がっているかと言いますと、今上がっているのは、こんなのですよ。例えば、これカメラ越しに見えるのかな？
こんな感じ。はい。ということでね、ぜひ先ほどの QR コードから読み取ってご覧ください。あと概要欄にもリンク貼っておきますね。ということでいきなり宣伝でした。で、これで何をしているかというと、今は日本のポップス、あと日本だけじゃないですね、アジアのポップスに振り付けをしているというか、カバーという形をとってますけれども、新しいドラマをそこから展開しているということになりますかね。カバーをしつつ、まあ見てください。で、やはりこれは私も振付家として振付作品を作ったりずっとしてきましたけれども、ちゃんとディレクターがいるということで成り立っているものなんですね。これはこういう方向性でこういうふうに作っていこうという話をして、やはりね、私自分がダンサーとして踊っている時に一番欲しいのは目なんですよ。お客さんの目、共演者の目、演出家の目、いろいろな目がありますけれども、本当にたくさんの目があって初めて成り立つ職業なんですね。振付家もそうですし、パフォーマー、ダンサー、どういう呼び方でもいいですけど、その自分の身体表現を見てもらうっていう、まず皆さんの目があって初めて存在が認知されるというんですか。ですので、今回ね、この1年間コロナの間に人に会うことがなくなって、人の目っていうのを考え直した時に、私は YouTube って毎週ね、発信を始めたんですけれども、でもうコロナのおかげで気がついたことっていうのがたくさんありますね。やっぱり何ですかね、こうアートをやっていると、独自の世界を作り上げることが一番いいことのように思いがちですけれども、それがちゃんと届いているのか、津々浦々まで届いているのかというと、やっぱりそこはすごく難しいところだったですね。で、なんとか届けようと思っていたので、大道芸ライセンスを取ったり、いろいろしてきたんですけれど、なんかみんなちょっとコメントに、こんにちはって入れようかな。えっと、ね、そう、きちんと届けるっていうことをもう一回考え直しましたね。直接会えない福祉施設の人たちに直接会えない状況だったり、それでもインターネットにつながっていない人たちも多かったので、そこをどうやって届けるか DVD を焼いてみたり、いろいろなね試みをしたんですけれども、でその中で映像表現っていうのは面白いなって思いました。もともと私振り付けを映像にして、自分の踊る振り付けを映像にして自分の共演者として作品を作ったりっていうことをしてたんですね。なぜかというと、私と同じ技術を持って同じ感覚で、踊れる共演者というのはなかなかいないわけです。なので私はちょっとそれをやってみたかった。一人二役で過去と現在と未来と、とにかく一人で何役も振り付けを作り、そのキャラクターと共演するっていうことを昔やったんですね。でその時にその試みはとっても多分面白かったですけれども、自分には映像力がないので、映像技術がないので、ここはこういうふうにつなぐべきだとか、そういうところはちょっとわからなくて、その時はでも撮影は映像を志している大学生にお願いして、とても綺麗な映像を撮ってもらったんですけれども、編集とか自分でやっていたので、何の映像の知識もないままそれは作ってたんですけれども、なので踊りが映像になった時、また違う見え方をするっていうのはすごく興味のあるところでもあったんです。あとはそのライブのパフォーマンスとかをそのまま記録を
公開するっていうことにはとても抵抗があって、なぜかというと、記録は記録として見るものであって、なんかこう作品として公開するには何かもう一工夫いるんではないかっていう気がしていたので、アングルとかですね、そんなこうきちんと撮れてないものをただ公開してしまうのは何か価値が変わってしまうようなことにも思えていたので、ライブの例えば1曲だけ、これだったらこういう角度でこれだけ公開してもいいかなっていうのを大抵1つぐらい選んで YouTube に上げてきたぐらいだったんです。なので生身で踊るパフォーマンスの場で見るものと映像として見るものがダンスの中でもね、違う表現であるっていう意識がちょっと自分の中にはあって、でもね、そのあたりをこの1年いろいろ試みてきて行かなきゃいけない人もいるけど後で戻ってくるそうそうだったんですよ。で映像ディレクターと一緒のユニットが始まりまして、でちょうどそれが始まって作品を作り始めた時にファンクアートステーションの入居も決まったので、ほとんど作品作ってるんですよ、毎日。で作品作る時に何をするかって言ったら、まず曲を覚えるんです。その音楽を歌えるまで、先週も言いましたね、聴きながら踊るわけじゃないから、自分が本当に頭の中で全部歌えるぐらいに覚えてからじゃないと踊れないっていう。タップダンスは音を出しますので、なんかこうそれが音楽なり物語なりをちゃんと進めていく役割を主導していくっていうのかな、そういう風にするので、とことん音楽を聴いて歌詞を書いて、で自分で歌って覚えて、そこからまた別のお話を、伏線みたいな感じですね、伏線を考えたり、それはディレクターの方から別のラインのこうストーリーが来る時もあるし、そういうのも聞きつつも自分の中にまた別のストーリーができることもあるし、っていう風に一つの一曲の音楽からいくつものこうなんていうか分かれ道っていうか、そのストーリーの別の側面っていうのかな、そういうところを踊っています。で振り付けを作る時っていうのはもう何度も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 踊ってみて試して、あとは別のフレーズを思いついたりして、それをちょっと練習して音楽にはまるか試してみたりっていう試行錯誤をね繰り返して、あとはこれでいいなと思ったら踊りも歌も覚えるんですけど、踊りも覚えて、で一回出来上がったらしばらくずっとそれを踊ってるんですけれども、もうちょっとするとそれを忘れてきて壊す段階に入って、ここはやんなくてもいいかなとか、ここはこう踊ってたけどなんかインプロで即興で踊った方がいいかなとか、そうやって一番初めに作ったものを壊すんですね、一回ね。でそうすることで何かが自由になっていく、自分の踊るものに関してはそういうふうに作っています。ということでね、その回答太陽という新しいユニット、先ほどのチャンネル、もう一回出しちゃおうかな。先ほどのチャンネルですけど、ぜひご覧ください。これね、これね。ピッて写メして、チャンネル登録してくださいませ。しつこいね。はい。さて、そしてじゃあ話変わりまして、話の変わり目にね、ちょっとタップ踏もうね。
今日はね、とっても楽しい日だったんですけど、というわけで、6月14日からほとんど毎日、そのバンカートステーションというね、地下鉄の駅の地下1階にあるので、朝行ったら、朝10時半、11時ぐらいに行ったら、夜10時半にそこ出るまで、お日様も見ないでずっと地下にいるみたいな感じなんですけれども、私はそこで巨大な一枚板を踏んでるんですよ。新潟から大きな板が来まして、で、その板にほとんど乗ってるんで、地下にいるんですけれども、大自然と一緒にいるっていう感じですかね。で、その板は、樹齢がね、2枚あって、1枚は7、80年のカバの木。もう一つは、樹齢2、300年の台湾クスノキ。で、その台湾クスノキが日本に入ってきたのは、日本が寺社仏閣をたくさん建築している時代に、台湾ヒノキを輸入してたんですって。台湾から。日本のヒノキが足りなくて。で、その時代に一緒に入ってきたとても貴重な材らしいんですね。それって何年前なんでしょうね。だからその木そのものが樹齢2、300年だし、ずっと平安時代とかかなに日本に入ってきたものかもしれないですね。とにかく貴重なそれはクスノキなんですけど、ちょっと日本のクスノキの小脳の香りとは違ってレモンの香りがほんのりするクスノキ。この2枚の板を毎日踏み鳴らして音を確かめて、これで作品作るとしたらどうかなってことを考えています。そう。で、毎日そういうふうに過ごしてたんですけど、今日はそちらをお休みして、実は朝から別のイベントがあったんですね。今日は、私たちが一緒に活動している、普段福祉施設に勤務しているメッセンジャーという若者たちが、メインのパーソナリティとなってオンラインタップワークショップをやるという日だったんです。私はサポートとしてつなぎに入ったり MC で間をつないだり進行は務めましたけれども、タップダンスのワークショップを彼らが担っていくという1回目だったんです。もうパチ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 6人の若者がね、今日その初チャレンジをしたわけですよ。で、やっぱりものすごくね、緊張してた。みんな緊張したってすごい言ってたんで、本当に緊張したんでしょうね。で、オンラインワークショップに参加してくれたのは、山形県って言って、日本だと、ここは神奈川県、横浜、東京に近い横浜というところなんですけれども、新潟というと、かなり北の方で、日本にいる方は分かりますけど、どのくらいかな、飛行機で行かないといけないぐらい北の方にある県なんですね。で、新潟でヒップホップダンスをやっている、やはり福祉施設に普段所属している若者とヒップホップダンサーと周りの若者たちっていうグループの10人ぐらいかなが参加してくれたんですよ。で、そのオンラインでテレビ越しにうちのメッセンジャー6人と山形県のキッキンダンスファムというチームの10名がこう一緒にね、コール&レスポンスをしたり、一緒に踊り合ったんですけど、なんかとてもね、みんな緊張してましたけど、私はなんて幸せな景色なんだろうなって思って見ていました。画面の向こうでね、こちらがやって何かやってはいってタップの基本であるコール&レスポンスって言って、何か人がやったらそれを復唱する、真似をしてこうだねって答えるという遊びというか、それをダンスでねいつもやってるんですけれども、うちのメッセンジャーが何かはいってやると画面の向こうで山形県のみんなが
はいってこう返してくれるというね。で、しかも結構みんな楽しそうにやっていたし、こうじーってこう画面を見つめて、わかったって、オッケーってやってくれたりとか、なんか楽しかったです。で、うちのね、メッセンジャーの一人が伴奏をして、ピアノの伴奏をして、うちのみんなも踊るし、画面の向こうの人も一緒にそれで踊るという企画もあって、多分画面の向こうでね、どのぐらいピアノの音ね、ちゃんと聞こえてたんだろうとか、こちらも心配はありますけど、多分聞こえてたんじゃないかな。みんな本当に一緒にこう踊ってくれてたので、いやー、楽しかったですよ。これはなんか、もっとね、いろんな人が参加してくれるようになっていくだろうなって思ってます。今日1回目だったので、なんていうか、こう、同じようにね、あの周りの人たちと活動している福祉界隈の人たちが参加してくれたっていうのはとても分かりやすくてよかったかなと思います。何かというと環境が似てて普段からダンスをしているチームだったから、ちょっと私たち難しいこともどんどん進めちゃったんですけど、普段ダンス活動してるみんなだからこそもう2かって感じで答えてくれてうまくいったんだなっていうふうに思いました。これね、普段ダンスやってないよっていう人も参加しやすいように、もうちょっといろいろ私、工夫しますねって思った。うんそんな感じですかね。今日はそんな日でした。いろいろね、こう思い返すこともたくさんあるし、その時の表情、みんなの緊張した表情だったり、ものすごい集中力が高まっていったんですよ。私、隣にいたので、メッセンジャーの誰か一人が何か見本を見せたり、名前を言ったり、何かしてる時に、周りの人がピタリと止まって微動だにしないんですよ。雑音を立てない。すごい集中度で真ん中の人が何かすることをこう支えてるわけですよ、それこそ。じーっと。この集中力はすごいなと思って。あの何ですかね、緊張してたかもしれないけど、単に集中力がすごい高まってたっていうふうに私は思いました。緊張してたなと思ったのは、みんなこう発言がしづらくなってたところかな。こう何かを何してくださいって言ったり、私がやりますって言ったり、普段は割とどんどんみんな喋る最近だったので、こうシーンとして進行していくのはちょっと新鮮でした。いいよね、そういう緊張も。うん、誰か帰ってきた。おかえりなさい。ダンシングビデオの別のアイディアはあるのって言われたけど、これを見てほしいんだな。ね。This is my new project. Please check it. Eric? Hello? Please check it. This is my new project with video director. Okay? ね。OK? はい。なんかね、いろいろな試みをね、みんな楽しみにしてくださってありがとうございます。嬉しいです。なんか他にね、皆さんの方からありますか？質問。ナイスプロジェクト。Thank you! Thank you! 嬉しいです。見てくれたんだね。スクリーンショット撮ってくれたの。うん。よかった。OK。Please subscribe
if you like it. うん。で、新しいユニットの方は海東太陽と言いまして、海に、東は踏むっていう字ですね。足辺に踏む。海東、太陽はお日様の太陽ですね。海東太陽。字で書いた方が分かりやすいね。ペンとか持ってるかな。字で書きましょう。はい。新しいユニットの名前を。なんか紙とかあるかな。ちょっと待ってね。ないじゃんね。あ、ここにあったか。はい。今ね、新しいユニットのね、名前をじゃじゃじゃーんと発表しましょう。で、なんかこう外国の方も結構見てらっしゃるので、私のね、このいつも見てくださってる方、日本の方ももちろんいっぱいいるんですけれども、日本語で喋ってるのに割とね、外国の人見てくださってるので、漢字で書きたいと思います。This is name of new project 海東太陽。はい。これです。なので、皆さんもぜひ応援してください。Yes, it is on YouTube. This is on YouTube. そうです。この意味はですね、ここはね、太陽というのは、太陽 means the sun ですね。で、とは踏むっていう意味ですね。と is tapping. と is tapping. 回は回る around 回っていう字は回るですね。この字がこうぐるぐるしてるでしょ。This meaning is around、around tapping the sun すごいな、そういう意味だったのか。太陽の周りをぐるぐる回りながら足を踏み鳴らしてるみたいな感じですね。はい、よかったらね、ぜひ見てください。これのリンクをそこに貼っとけばいいんじゃないかな。ね、そうしよう。
ちょっと待ってね。じゃあそれを今そこに貼るから、こう喋りながらいろいろやるの難しいな。でもこれでちょっとこのリンクをコピーして、ここに貼れるんじゃないかな。貼れないかな。コピーして、貼れないな。後で概要欄に書きます。ね。なんかこれどうやったらそこに行くのかわかんないから。あ、ちょっとだけピュッて写したらできるかもしれないな。これを、できないね。できなかった。同時にはできないみたい。なので、後で概要欄に貼ります。で、なんて言えばいいのかな。I will write on this なんていうのこの下の欄のこと。概要欄の言い方がわからないけど。そこを見てもらったらいいかな。まあいいや、後で書きますね。と言ってるうちにもうすっかりね、11時半になっちゃったんですけど、まあ今後の私のやりたいこととしては、このユニットのThis is the channel page 回答対応ね。There are 3 works we released 見てね。はい。で、このもう次のナンバーも何をやるかとか決まっているので、私はこのちょっとしばらくの間はこれをずっと作ってます。ね。Yeah, I will post this link live chat. Yeah, OK. やります。書きます。OK, OK. なので、じゃあちょっとね、今週もまたこの作品作って来週ぐらいに新しい作品もアップできるんじゃないかなと思ってるので、ありがとう。みんなチェックしてくれるって。OK。貼りますよ。じゃあね、もう自分のことだけ今日はベラベラ喋って終わりましたけれども、そんなわけで、また来週、皆さんも楽しい1週間を過ごしてくださいね。じゃあさようならは。さようならは。いつもこの足でバイバイしてほしいって言われるから足でバイバイしようね。バイバーイ。バイバーイ。ということで皆さん楽しい1週間をお過ごしください。またねー。